今回もご視聴ありがとうございます。風の谷のサテウです。皆さんごきげんよう、サテクのレミーこと、ローズマリーです。今回は、こちらの箱を開封してみましょう。めっちゃ鉄コレじゃん。そうですね。鉄コレ第31弾の開封バラを入手しました。見たらわかるよ。どうすんの、ビートレ動画じゃなくなっちゃうじゃん。まあいずれビートレになるでしょうから、ビートレ枠でも平気でしょう。まあ確かに今回のやつはどれも最近の電車って感じだし、もしやとは思ってたけどね。そうなんですよ、ほぼ2バラでダブルファンタですからね。どれもかっこいいです。で、今回入手したのはこの中のどれかと。全部あり得るからなんとも言えないな。さ、わかってらっしゃる。まあ、これですね。うわ、出た、03か。東京メトロ03系改め、熊本電気鉄道03型です。時計になるくらいの金型だし、結構したんじゃないの。それが、そんなでもなかったんですよ。1両1000円の予算を少し超えたくらいでした。超えるなよ。まあでも定価と比べればって感じか。それに03系が欲しくなるのも時間の問題ですからね。それなら今のうちに調達しておこうと思いまして。しかし、シングルアームを2つ積んだ03系の先頭車ねー。スカート付きの違和感が薄れるほどの変わりようですが、いずれもビートレ化への影響はなさそうです。まあ前面さえあればいいみたいなとこあるもんね。まさかこのお顔をこんな手軽に入手できるとは思いませんでしたよ。先頭部の緩い R、パノラミックウィンドウがいい感じです。そういえばエラーは、大丈夫だった。8号車先頭下部の塗装が甘いのと、1号車側面の吹き込み、それから前面ガラスの細かい傷くらいでしょうか。結構あるね。まあ、塗装や印刷が綺麗なので問題ないですよ。強いて言うなら03系なのに AU725B みたいなクーラーを乗せてるとこでしょうか。それは仕様だ。でも、確かに随分と近代的なクーラーだねこれ。ウィキ曰く、西鉄テクノサービスで改造した都合で、西鉄3000系などと同様のものを搭載するに至ったようです。名鉄の若い電車も似たようなものを乗せているようなので、便宜上、名鉄車用の型番である、RPU11020 と呼ぶことにします。型番なっか。まあ何にせよ、汎用性の高いクーラーパーツを入手できるのは嬉しいね。乗客模型は、パーツを多数収穫できるのが売りですからね。羅生門か。長い2両編成を堪能したらいざ、分解してみましょう。やっぱりそうなるのか。まずはボディとシャーシから、スカートが外れることで、一気に03系っぽくなりますね。パンタ付きの方は、これもうわかんねえな。そして車体側からはクーラーとパンタとヒューズボックスを、シャーシ側からは床板、台車、床下機器、スカート、カプラーをそれぞれ収穫できました。まだ分解していない箇所もありますが、2両からこんなに多くのパーツを収穫できるとは驚きです。ヒューズボックスも別パーツ化されてるんだね。細かいな。細かいといえば床下機器ですよ。2両分の床下機器全てが作り分けられているのには驚きました。これ全部別なの？他から有用されているとしてもすごいですよね。正直2両で数個くらいは使い回していると思っていたのでたまげました。やるなぁ鉄コレ。このように、前面以外の副産物にも期待できるので、ビートレ好きの皆さんもぜひ、鉄コレの活用も検討してみてはいかがでしょうか。ビートレと床下機器に関しては、313系改造編で紹介しているのでそちらも何卒。といったところで、今回はこの辺で、最後までご視聴いただき、ありがとうございました。それじゃあまた次回の動画も、よろしく。